デジキャラットチャンネル、デジコの YouTube 部屋。デジコだにょ。今回の動画はみんなお待たせ、令和最強の JK アイドルラビアンルにょ。さて、さっさと進行しますかにょ。ねえ、さっき私が喋ってる途中でアイキャッチなんて挟んだりしてないわよね。そんなまさかですにょ。というわけで、前回のプチコに続いてウサダ 3D モデルのお披露目会にゅ。ウサダじゃなくてラビアンローズ。あといい加減あんたも立ちなさいよ。デジコ様の 3D はそれなりに働いたからいいんだにゅ。ウサダこそ制作費を焼却しないとモーションの撮影代が出なくなるにゅ。キリキリ働くにゅ。リボンや髪の先までフル稼働するに決まってるでしょ。最高に映える動画にしてみせるわ。というかあんた、このチャンネルができてから見事にお金の話しかしてないわよね。おや、今までの動画をご覧いただいてるんですかにゅ。ぎく。デジコ様は一挙手一投足が世間の注目を集めるにゅ。活躍が気になるのも当然ですにゅ。勘違いしてんじゃないわよ。私も登場する新作ミニアニメの宣伝動画なんだから、チェックするのは仕事よ、仕事。たとえウサダでも再生数1には変わりないにゅ。歓迎するにゅ。だからウサダって言うな。って、せっかくのお披露目会なのに雑談してる場合じゃなかったわ。気を取り直して自己紹介&スクショタイム、早速やっちゃうわよ。私の名前はラビアンローズ。全世界にラビアン旋風を届けるためにゲーマーズでアルバイトも頑張ってる今世紀最高の JK、 すなわち女子高生アイドルです。本名は宇佐田ヒカルにゅ。だからラビアンローズ。私へのラブコールはいつものハッシュタグでツイート&拡散よろしく。スクショチャンス逃しちゃダメよ。公式サイトのプロフィールに貧乏って書かれてますにゅ。その情報いる？それについては、そうだわ、きらめく湖面で美しく優雅に舞う白鳥も水面下では人知れず努力してるって言うでしょ。ギャップというかエッセンス的なあれよあれ。 JK アイドル界はレッドオーシャンにゅ。キャラが薄いと大変ですにゅ。薄くない。細かいことは置いておいて、みんなスクショタイムはどうだった？カメラロールがラブリーなピンク色でいっぱいになったかしら。ちなみにデジコたちの 3D モデルはデザイン的に座ってるポーズを撮影する方が大変らしいにゅ。そうなの？あんたそれを分かっててずっと座ってたのね。でもまあお披露目会というからにはみんないろんなポーズが見たいわよね。私もソファーに座っちゃおう。にょ。令和の技術発揮しちゃうわよ。すまっころしいにょ。嘘が消えるにょ。はぁ、あ、画面がすっきりしましたにょ。ちょっと、まさか本当に消したんじゃないでしょうね。何ヶ月も一緒にやってきたスタッフさんはデジコ様の味方ですにょ。やっぱりこの絵面が落ち着くにょ。お披露目になってない。応援よろしく。戻った。最後はデジキャラアートに届いた作品のご紹介にゅ。仕事するにゅ。オッケー、こうして直接お礼できる日が来るのずっと待ってたんだから。不定期公開の動画で紹介しきれないくらいたくさん投稿してくれてるにゅ。ハッシュタグバッチリチェックしてるわよ。素敵なイラストや楽しい写真のおかげでタイムラインが映えるのがすっごく楽しい。みんな本当にありがとう。どれも最高に可愛い。みんなの大好きなラビアンを描きたいっていう気持ちが画面いっぱいに表現されてるわ。そういえばここ数年ウサダで検索すると別のウサダさんがたくさんヒットするにゅ。あのお店も8月で閉店しちゃったし、時は流れていくものね。じゃなくて、これが何の動画か覚えてる？
2022年10月放送&配信の新作ミニアニメを全力で宣伝して令和のデジキャラットプロジェクトを盛り上げなきゃ。言われるまでもないにゃ。トレンド入りへの道も5ツイートからにゃ。ハッシュタグデジキャラアートへの投稿まだまだ待ってるわ。みんな愛してるわ。今回のデジコの YouTube 部屋はここまでにゃ。うさだ、工数削減のために5秒で締めるにゃ。無茶言うな。とりあえず締めればいいのね。全銀河のラビアンファンのみんな、ここまで見てくれにゃ。というわけでついにバーチャル DUP の全貌が明らかになったにゃ。ねえ、本当に5秒でアイキャッチ挟んだりしてないわよね。途方もない予算とこだわりをつぎ込んだバーチャル DUP のステージは11月13日開催、ブシロード15周年記念ライブ in ベルーナドームで体感できるにゃ。ライブには新作ミニアニメ令和のデジキャラット主題歌曖昧さ幸福論を手掛けた最強シンガー北井まさみさんも出演するにゃ。デジコも今から気合十分にゃ。詳しくは概要欄から特設ページをチェックするにゃ。ピンクのペンライトを用意してベルーナドームに集合ね。見逃しちゃダメよ。たくさんの YouTube チャンネルが群雄割拠する中でうさだお披露目会を倍速再生してくれた優しい視聴者に感謝するにゃ。倍速どころかコマ送りで見てくれてるわよ。ラビアンファンのみんな、また会いましょうね。次回の動画はがっつりアニメ情報にゃ。それじゃまたにゃ。See you! チャンネル登録よろしく。